外輪は沈むんだけど、はい、内輪が浮いてないから、はいはい、ステアリングの効きの感じとかどうですか？いや、効きはいいんだけど、なんかちょっとロールダンピングが悪くて、はい、このステアリングのダイレクト感だったら、はい、うん、もうちょっとこうリアのなんだろう、ロールのスタビリティ上げといた方がいいのかな、ちょっとね、怖くて切れない感じで、ブラッとこう、はい、こういう感じ、ふっとこう、うんうん、なんかページをめくるみたいに、はい、旧型とちょっと動きが変わってて、旧型の方がこうダイアゴナルっていうか、で動きは分かりやすいんですよね、旧型の方が。だこれ多分動きが分かりづらくなってる。清水さんがあんまり大バレで喋らなくなりました。分析中なんですね。今分析中、はい、どうしてだみたいな感じで。ステアリングのダイレクト感があるんだけど、はいはい、なんか切りたくないって感じになっちゃうんだよな。動きに自分とこうシンクロしてないというか、うん、気持ちと。やっぱこう内輪がめくり上がっちゃうのがちょっと嫌なんだよな。なるほど。フィットは結構良かったんですよね。フィット良かった、はい。フィットの方が柔らかいとは思うんだけど。うん、高速周回路行くと、非常に高速でこうへばりついてる感じがあって安定性も高くていい印象は受けるんですけども、ステアリングも重めで、切るとダイレクト感があるんですけども、なぜかですね、安心してハンドル切ってこうって気にはちょっとならないのは、まあ、冷静にこう評価してるとやっぱり高速でこうレンチエンジでステアリングをポッとこう切った時にやっぱり内輪がこうちょっと浮き上がる瞬間があって。まあ、そのロールダンピングは嫌だなっていうふうに感じちゃうんですけど、まあ鈍感な人はそれ分かんないから安心して切るかも分かりませんけど、私の G センサーではそれを感じちゃうので、もうちょっとステアリング切った瞬間の、まあ、ロールリア体のロール剛性をもうちょっと上げてほしいなっていう気はしてますね。いずれにしてもこれサルンカーなんですけど、やっぱかなりスポーティーに味付けられてますね。ハンドルも揉め、ブレーキのタッチも揉めというような感じですと思ってる以上にスピードはやっぱり出ますね。さあ清水さんの口数はどうか。ほらこういうところちゃんとさ、はいはい、ロールいいじゃん。すごいいいですね、うん、だから清水君全然10キロ高い速度で、はいはい、安心してハンドル切る、ね、ストローク深いんですけど安心感ありますよね。だから内輪のジャッキアップだろうね、はい、あ外輪は沈むんだけど、はい、内輪が浮いてないから、はいはい、ロードノイズ少ないですよね。これはスポンジ入ってるでしょ、うん、風の音しか聞こえない感じですもんね、うん、高速巡航。ミシュランもねダンロップにお金払ってスポンジのパテント買ってんだな。ロールはするんですけど全然怖くないですね。あとステアリングの切った後の戻りもいいから、はい、その結構ステアリング小径なんですけど全然違和感なさそうですね。だけどなんか前見えないもん。そうですね。やっぱね、はい、この辺から見たいんだけど、これは邪魔してるよ、うん、わざわざ上丸形も変えてるのに、ね、だレクサスのバイウェアもこんな感じだよな、はい、そうですね。高速周回路は非常にスタビリティが高いので、まあ、シビックと比べてですね、なんとなく10キロぐらいこっちの方が何も意識しないで走るとスピードが高いんですね。でその高いスピードでステアリング切るとやっぱり四輪の接地性がいいので、特にリアのイン側の接地性がいいから、レーンチェンジしてもイン側がこうめくり上がらないようなまあ、バネ上のボディのフラットライド感があって、とにかく内側のタイヤの接地圧がずっと高い接地感があるので安心して、まあ、160キロぐらいでスタイリング切れますけど、まあ、そういう意味で高速はかなり、
高いスピードまでついてこれる、まあ、さすが、まあ、フランス車というかアウトバンでも、まあ、通じるサスペンションかなと思います。